カールの付録ですね。ステンレスミニ焚き火台開けてみます。軽い。どうだろう。なんかこうです。サイドちっちゃいですね。松ぼっくりでやってますが、ちょっと松ぼっくり探してくるんで、ちょっと松ぼっくりでやってみましょうね。ついたかな。ちょうど風強いですね、これ今日は。
と松ぼっくりで焚き火してみたんですけどですね、使い終わった後ちょっとこんな色になっています。わかりますかね。松ぼっくりでもよく思いましたんで、はい、でどうやったよくわかんないですけど、こういうことでしょう。はい、以上です。ありがとうございます。以上です。